これは、趣味の、世界だ。Đấy, chỗ này cho anh em mình đúng cái chỗ ấy. Máy bay hết rồi kìa, thằng nào ngồi đầu cái là chết. Wow, khỏi lắm em ơi, khỏi chỗ đó. Đẹp quá. 3 chỗ. Ơi, về đây, về đây. Anh kiểm tra mấy đấy. Đấy. Wow. Wow, 左だ。Quan trọng phải phát ở đấy. Wow. Giữ đủ mà xem. Mặt đi. Đây bắn một đập như vậy. Với lại bắn này gần lần kia nghe nó khổ. Mấy cái này mới đẹp này. Đấy, tiếp này, tiếp này. Đấy, con này. Chụp hình. Mát cái lúc này, mát quá tuyệt vời cái này. Quá đẹp. Ồ, đẹp. Nhà máy xong. Trời. Đấy. Quay ra đây mà đây. Cái này nổi to này. Ui đấy, ta cắt máy thôi. Đây của này.
これは趣味の世界だ。bắn tắt rồi đâu khói. Anh mẹ nói từ ghê quá. Đâu? Và gọi đẹp này. Đấy. Quay lỗi đây đây. Dán chụp vô bắp chụp choこれは趣味の世界だ。
これは趣味の世界だ。これは趣味の世界だ。色の対比グラデーション、今も土星のようにですね、中央が緑、そして放射状に円を描きまして、ゴールドの光が国立火口のオープニング花火、ひまわりのご挨拶です。ひまわりのご挨拶っていうのはイメージ的イメージしてるんですね。真ん中の緑の部分がひまわりの中心で、ちょうどこのような形で花びらのように見える感じでね、花火が上がってますね。Ôi giời, tiếp vào đây rồi. 今、ゴールドの線が夜空に高く、Ui giời ơi. 肉のように最後まで変えまして、ちょっと雰囲気が大きくなりました。さらに小さな花火がパチパチと。
今近くの一筋の眩しい光が今上がります。これが上りかもしれない。大きな緑の光を放って最後に周りを細いゴールドの光が柳時のようにゆっくりと地上に向かって今姿を消しました。Kinh nó màu chết mày anh ăn 4 tầm luôn mấy cây rồi đổ lưng hỏi téこれは趣味の世界だ。
そんなにあるか。キラキラしたものが入った菊の花火、そして先はね変化するんですが、今細い放射状に菊の花が上空に咲いたようになりました。今の花火なんていうのは右と左でさあ、河川敷の近いところに宝石がこう今ひっくり返したようにバラエティに富んだ花火が上がりました。今まだ低いところ、河川敷に近いところで赤、紫、そしてゴールドとグラデーションを奏で、グラデーションの色で表現をしています。やはり虹色っていうだけありまして、カラフルな色使いになっています。真っ赤な中に艶やかなブルー、そしてゴールドの中から鮮やかな緑、色の展開もとっても新鮮です。ウルトラスターマイン虹色の世界。我々が見ている特設ブースのスクリーンからですとやや左寄りのところから今スターマインが上がっています。さあきらびやかなゴールドに変わりました。やはりこのゴージャスな色すごいですね。きらびやかなシャンパンゴールド、下には赤や青、緑のカラフルな色が支えます。だんだんと打ち上がる高さも出てまいりました。終電から終電やや上、そして膨らんでまいりました。大きな膨らみを見せます。放射状に鼻の中からその奥からずーっと空を求めてきます。丸い形がついたと思えば
きな緑の花火が今先行を奏でまして、そしてオレンジの光が火の粉のように今散っていきました。そしてまた黄色い一筋の玉が軽く伸びていきまして、オレンジの光、そして蝶ネクタイのような放射状の光も伸びました10号玉。緑キラーシンキクサギ青玉でした。さあ10号玉続きます。続いては金羽先彩色キラです。金の波の先の彩色がキラッとしている。ブルーのつぶつぶの明かりの中から菊の花が咲いたような花火になりました。なんか人生を思わせますよね。最後にこうピカピカっと輝いて散っていくっていう、まさにね。まっちゃん今の花火を見て人生ということが出てくるようになりましたが、
これは趣味の世界だ。